スバルがずっとあいだだだだだだって言うと先生が大空さんは面白いですねって言いながらスバルさ、最近整体に行ってるんですよ。その整体に行き始めてからマジで眠りが深くて、スバル毎朝毎朝起きれないんじゃないかってぐらい寝てんの。まあでもいいことなんだよこれ。だからすごく、まあ行ってるのね、週に1回とか。でも最近変わった新しい先生がなんかガチサイコパスで、なんかサイコパス身が強い。例えばそのなんかね、足がねすごいね、スバルねダンスとかするから硬くなりやすいんだって。なんかこうやってさ、足をさ、効くツボとかを押してくれるの。押すんだけど、もうめっちゃ痛いの、それが。で、スバルがずっと、あいだだだだだだって言うと先生が、大空さんは面白いですねって言いながら、大空さんは面白いですねって言いながら、こうなんかすごい、こう強めに握ってくるので、あいだだだだだだって。声面白いからしゃあない。いやこれ声のせいなの。え、声が悪いの、これ。声がこんな声だから面白がられてんの。でなんか「あいだいだ先生死んでしまいます、死ぬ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 」みたいな言ってると、もう先生が「いやー死ぬが出ましたか」みたいな、なんかその「出ましたか」じゃねえんだよてめえってずっと思ってんだけどさ、スバルは。お前こっちは痛いっつってたよってもんだけど、スバル言えないから、そういうの「あいだだだだだ」って。もうスバルはなんかそういう時はもうずっとね、なんか頭の中でスイちゃんに施術してもらってると思ってやり過ごしてる。最高味があるんだよな、本当に。もうスバルは今スイちゃんに整体してもらってるから、これは仕方がないことなんだって自分に言い聞かせてやってる。まあ、これはスイちゃん完全にもらい事故なんだけど。